この、なんかサンドみたいなやつは取った方がいいの？豚さんなんかあったら守ってね、頼むよ。うわ、いる！ちょっと、あワイのシルクタッチ。なくなった。ワイの2時間かけたにシルクタッチがありがとうございます。皆さんどういう気持ちでメンバーになってるんですか？ここに落ちたんだよね、多分。この辺だよ。何もねえ！どういう気持ちで、みんなおかしいやろ、もうどういう気持ちでメンバーになったんや！オチが全ロスしてもう何もないからか？何もないからメンバー入っといたるわっていう気持ち。慈悲の気持ち。いやー、なんかいる！すごい、戦争、痛い！なにどこ？あいつか！あ、ちょっと遠いんだけど。すごい近いけどいなくなった。近い。近いよ！痛い！あははは！いやー！ちょっと待って！あはー！